トルファンはウルムチの南東にあり、車でだいたい2時間ぐらいで着く。途中で塩でできた湖、塩湖、風力発電所などで通ります。塩湖の塩分が海水の100倍近くで、成分は死海と近いことから塩湖の水で浮かぶことを体験や塩を使って病気を治す目的の浴場などに観光客がたくさん来ます。観光区中の道路はほとんど塩で敷かれ、塩山も見られます。その後、高速道路両側にたくさんの風力発電機がずらっと並んで、すごく壮大な風景を見られます。ここは1986年デンマークから第1台風力発電機を導入し、試験運行は成功し、それから大規模に風力エネルギーを開発する中国初の試験場になり、今では面積1000平方キロ一年中安定して発電できるアジア最大の風力発電所になっています。風力エネルギーは再生できるきれいなエネルギーです。使っても使い切れないほどウイグルの風力エネルギー資源が非常に豊かです。はい。ウェルミチ市から 183km 離れているトルファンにやってきました。トルファンは夏の暑さが有名です。高熱資源が豊かで、乾燥してほとんどが雨が降らず、日照時間が長いです。ブドウの産地としてもすごく有名です。ブドウ栽培の歴史は3000年以上あり、ブドウの品種は何百種類もあり、至るところにブドウ園があります。ブドウ農家の人も多いです。夏の間はブドウの収穫、そして干しブドウを作る作業やブドウ祭りなども見られます。ブドウ農家じゃなくても普通の人のお家にも入り口両側から奥までブドウ棚があり、ブドウを乾かして干しブドウにする乾燥室まで持っている家もたくさんあります。トルファン盆地の中央に位置する赤色をした山、火焔山は日本でも知られている西遊記で出てくるあの火焔山です。遠くから見ると山のあたりは燃えて炎が出ているように見えます。夏は気温が一番暑い時、50度を超えます。人々は昼は窓を閉め切って暑さを防ぎ、夜は屋根上で寝たり、水分の蒸発を少なくするためや、小場所としてカリーズという地下水路を使う。トルファンには1200個以上井戸があって、全部つなぐと5000キロ以上になります。これは中国の万里の長城と並ぶ偉大な建築事業です。トルファンにはカリーズや火焔山、ブドウ園以外いろんな観光名所があります。もし機会があったら行って体験してみたらどうでしょう。